昔、立花の早成という人、ことありて東の方へ流されけるとき、そのゆかりの人、嘆き悲しむたぐひをおかりける中に、情けなき女子のことにとりわきさりがたく思うありけり。むしも、かくうきことにあへるおばさるものにて、これに別れんことを思えり。娘は、言わぬことをはばかり忘れ、恥を捨てて、悲しみを垂れて、もろともにいかんとす。おほうやけつかひ、限りなくいとほしく思ゆれど、流さるる人の習いにて、ことの聞こえも敏なかるべければ、固くいさめて許さず。せめて思い余りけるにゃ、その宿を訪ねつつ、むまやずたひに、夜夜難い聞ける。身に耐えたらん人だに、知らぬの山を越えて、夜な夜な尋ねいかんことは、あるべきことにもあらず。まして、女の身なれば、おぼろけにていたりつくべくもあらねど、仏典や哀れとおぼしけん、辛くして、ついに賢にいたりつきにけり。とうとう御国の中とか、半ばなる道のほどに、形は人にもあらず、影のごとく痩せ衰えて、濡れしほ垂れたる様にて、尋ね来たりける。待ちつけてみけん親の心、いかばかり思えけん。去るほどに、行き尽きていくほども狂ず、父、重き病を受けたりければ、この娘、一人転ひて、残りいて、姫もすよもすがら行いつとむむる様、さらに神明を惜しまず。これを見聞く人、涙を流し、哀れみ悲しまぬ話。後には、あまねく国の中こぞりて、君やへり、ね、わざと猛でつつ、縁を結ぶたぐひ、多くなんありける。さて、ほどへてご、国の神に告げて、帝にことのよしを申し、許されをこうむりて、父のかばねを都へもてのぼりて、紅葉の終わりとせんと、受け引ければ、その終わり様を聞こしめして、驚きて、またことなく許されけり。喜びて、すなはち、蚊の骨を首にかけ、帰りのぼりにけり。昔も今も、まことに志深くなりぬることは、必ずとぐるなるべし。